そう、なんじゃない。どうしたんや。びっくりしすぎて、マスオさんも口ぽかんや。違う、こんなんじゃないねん。もっと可愛い動画にしたいねん。お前が一番違うねん。そんなの関係ねえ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 。待てや。誰や。言ってんねん。そんなの関係ねえ。そんなの関係ねえ。もうむちゃくちゃや。今日はおしまいや。みんなコメントしてね。